昔ながらのレールを使った跨線橋。跨線橋ですよね。はい。素晴らしいですね。これも明治38でしたっけ？おそらくこれはその当時だと思いますよ。当時はいできたもの。もしかしたらその駅舎よりも古いかもわからないですよ。あれですよね。こう支柱とかも全部その当時にできた木造やから。128年前の大工さんの、まあ向こうが、洋小屋組、はい、小屋組って言ってトラスになってます。こっちは和小屋、日本の、建て方、向こうは洋風の建て方。あ、なるほど。三角形になってる。あ、そうです。すごい。組み合わせて作られてるんですね。組み合わせて作られてますね。なぜかは分かりませんけど。まあ当時のあれですよね。でもまあ遊び心じゃないけど、そういうのもあったのかなと。桜井線で一番古い駅舎ってこの駅ですか？おそらく西日本管轄でもここが一番最高級。あ、そうなんですか。これが昔の24年。当初は2022年の1月に浪川市長からご相談を受けて、で、あれじゃないですか。これはこれがホテルの中、今ここが中です FDK のところなんで、この辺が、洗面とお風呂で、まあ、こういうもう線とかすごい JR さんの線もたくさんあったんで。